福岡に来たー。ただいまー。こんにちは。個性的な物件をご紹介する、ゆっくり不動産です。いやー、ようやくこの地に戻ってくることができて嬉しい限りですよ。地元はよかねー。で、早速内見に向かいたいところなのですが、実は今回はそういう感じではなく、ある大物とのコラボが決定したので、告知のため緊急でカメラを回しているんですよね。その大物というのが、Sky Hoshiwa Tomigakota Mitachi。 マジかー。ご存じない方のために軽く解説しますと、Sky、星を紡ぐ子供たちとは、世界中のプレイヤーと共に美しく神秘的な世界を冒険するソーシャルアドベンチャーゲーム。地上に落下してしまった精霊を空に返すために旅をする物語になっていて、2019年のデビュー以来、世界中でダウンロードされているんですよね。ちなみにダウンロード数はなんと、2億6000万。みんなスカイ、やってんなぁ。他にも、2023年に実施されたゲーム内コンサートイベントでは、1万人を超えるプレイヤーが同じ画面内で同時にプレイをすることを実現して、最も多くのユーザーが参加したコンサートがテーマの仮想空間。アバターが同時に感情表現を行う最多数の2つのギネス記録を達成したんだとか。やりおったわい。てか新記録出しすぎ。で、スカイがどんなゲームなのかというと、基本的には探索型冒険型のアクションゲーム。自由に空を飛びながらエリアの最深部へと進んでいくと、次のエリアへの扉が開くというもので、旅の途中で出くわす精霊を解放すると封印が解けて、行ける範囲がさらに広がるといった感じ。アイテムを集めると飛行能力が上がって、さらに快適に冒険できるようになり、癒し系のゲームでありながら、しっかりと好奇心、冒険心をくすぐられる仕様になっているんですよね。こういうの、僕は大好きです。誰も行ったことのないようなエリアの隅々まで探索したくなっちゃうんだよな。で、一人で純粋にゲームを楽しむのもいいですが、同じ画面内にいるプレイヤー同士で交流を図ったり、感情を共有できるのもスカイの魅力なんですよね。他人と感情を共有し、つながりを感じる体験となること。それが寛容や思いやりの輪を広げ、現実世界にもいい影響をもたらすことを理想に掲げる、スカイ。今まさに世界中のプレイヤーから愛されてやまないゲームの一つなわけですが、すでにゲームの域を超えて、まさにもう一つの世界を構築していると言っても過言ではないんじゃないかしら。それはそうと。いや皆さん、言いたいことはなんとなくわかりますよ。なぜあんたみたいな個性派物件オタクのところにコラボ話が来たの？ですよね。僕もびっくりばい。確かにゲーマーじゃけど。まあ、不動産と全然関係ないわけでもないようで。なんでも、4月15日から7月1日の間にイベントが開催されるらしいんですよね。そのイベントの名が、巣作りの季節。スカイではゲーム内で新たに家をデコレーションするという要素が加わったらしく、自分の巣の中をいろいろな家具やアイテムで自由にレイアウトできるようになったんだとか。イベント期間中は季節のクエストがいくつも用意されていて、それを順次達成していけば新アイテムを入手できたり、工房がグレードアップしたりするんだとか。つまり今回は、ゆっくり不動産がスカイの世界に飛び込んで、やってんなぁ、な部屋にしちゃったり、何屋さんで何をくださいと言えば手に入るのかわからない何か、を配置しちゃったりして、僕だけの特別な場所を作ってみよう、というコラボ企画になります。動画の公開は5月末頃を予定していますが、ゆっくり不動産がスカイをプレイしたら一体どのような巣になるのか。ちなみに完成した部屋のレイアウトはシェアスペースでお披露目もできるらしいので、すでにスカイをプレイしている方はもちろん楽しみにしていただきたいし、スカイを知らなかったよという方は、よかったら概要欄のリンクからゲームをダウンロードして遊んでみてくださいね。ぜひあちらの世界でお会いしましょう。ではでは、僕はこれから早速、仕事してきます。これは仕事仕事ー。空が青いなぁ。次回も個性的な物件の内見を予定しています。お楽しみに。じゃん、けん、ぽん。うふふふふ。チャンネル登録してね。してね。X やってるの知っとうと？LINE スタンプも買ったと？そうね。ありがとねー。